はい、おはようございます。本日はですね、愛知県は東郷町までやってまいりました。はい、今回はシェルを紹介したいと思います。天木さん、今回はどんな感じのシェルですか？アルミフレームにフォローがかかったやつですね。ちょっとまた新しいタイプの、ゆっくりとじっくりと紹介していきたいと思います。それではまず外装の方から見ていきましょう。はい、まずこちら、アルミのフレームでできておりまして、でその外にフォローがかぶさってるというタイプのものですね。でこのフォローがめっちゃいいやつで、ハリケーンっていうフォローらしいんですけど、見てもらったら分かるんですけど、全然汚れてないんですよね。そうなんか一回も洗ってないって言ってましたね。全然汚れてるんですね。なんか雨でも汚れが落ちるっていう。そう、雨降ったら汚れが落ちるって。耐久年数がですね、なんと10年以上持つっておっしゃってましたよ。全然汚れが目立たへんのよね、ほんまに。まあ色もあるんかもしれんけど、ほんまにね、一度もしてないとおっしゃってましたから、すごいですよ。でまたね、こうフォローにかけてフォロミーっていう名前もまたおしゃれ。で形がこのフォローかぶってるタイプで、バンクあるっていうのがめっちゃ珍しい。このバンクなしもできて、前つけることもできるみたいです。でここが開くようになってて、そうなんです。これがこう、ここにダンパーがで、これがアルミフレームですね。なるほど。これもついとるわけですね。そうです。こうやって開く。もうなんかあれやね、めっちゃ手軽なオーニングになりましたね。ピョって開けただけでさ、もうオーニング完成やで。すごい。今日暑いからさ、日陰はめっちゃいいんやけど。そうね。で止めてるのがラッシングですね。ラッシングですね。まあ僕らと同じなラッシングですけど、上にこう回してかけてるって感じですかね。で本数増やすこともできます。なるほど。今このジャンボにね乗ってて、ちょっとはみ出してるんですけど、ちょっとだけね、標準のハイゼットとかキャリーとかに乗せると収まるようなサイズ感になっております。でハイゼットではみ出したい、もっと大きく作りたいっていうのもご相談に乗っていただけるそうです。こっち後ろなんですけど、後ろもこうチャックで開けれるようになっておりまして、こう巻き上げれるようになっております。いいですね。ここについてる。なるほどなるほど。いいじゃない。こういう風にええやん。ええやん。なってます。見えてるところがアルミフレームですね。アルミフレームですね。でこのシェルの下の部分にね、こういうのがついてて、ここにジャッキをこういうとこね、刺してクリクリして持ち上げて、軽トラだけ前に出すっていうタイプですね。後でちょっとその上がった状態の見てもらいましょうか。今見てもらいますか。今見てもらいましょうか。これがすごく分かりやすいんじゃないかなと思いますね。刺して、でここをクリクリ回してあげるっていうことですね。でこの上げた状態でこのまんま置いておけるんで、軽トラを下に入れれば別でスペースがいらないっていうことですね。車1台分の駐車スペースに軽トラとこれと置いておけるということですね。なるほど。逆に言うと下ろして部屋として使っても OK。いいね、秘密基地感があっていいんじゃないですか。そう、離れよ。このまんま車バックさせれば車も止めれるし、駐車場にこのまま置いとってもいいしっていうことですね。車も止めれるから軽トラだけ普段は使って土日だけこれをくるっと下ろしてレッツゴーしてもいいと、そういうことです。いうことですね。2台やったら仕事用と趣味用と。いいね。いいですね。このフレームがすごく分かりやすいんじゃないですか。こういう感じのフレーム、フォローがこうあって、中のこれはちょっと前出てるタイプじゃないけど後でつけれるんよね、前に出てるやつね。こういうアルミフレームですね。30ミリの、アルミパイプですね。でできております。でこのドアとかはね、DIY で取り付けられたそうです。中を見ていただきましょう。中はこんな感じで、ちょっとね
天井がこういう感じになってるよね。こっち側見たらわかるかもしれない。ちょっと斜めになってるんよ。こうね、ここがこういう感じでね。はい。これはあれですかね、やっぱ雨がそういうことです。ちゃんと落ちるようになってるんですかね。はい、ホールの上に雨がたまらないということですね。僕として大丈夫ですか？まあいいんじゃないですか。で、内装はね、基本的に DIY で作られたそうです。はい。で、断熱材スタイロフォーム3センチとコンパネを貼ってあります。で、あと、正面やね、これは IKEA のテープライトだそうです。なんで知ってるの？さっき教えてもらった。窓もね、こういうキットが売ってるらしくて、なるほど。こんなんやったら簡単につけれるから。これアクリル窓じゃないの？ね。そうね。結構断熱性もありそうで。そんな感じするね。レイアウト的には椅子があってテーブルがあってっていう感じですね。結構広い。めちゃ広い。これが全然寝れるわ。これだってジャンボやろ？ジャンボでこれジャンボでそれやもんね。多分165センチなんで170ぐらいは。俺でも寝れるかも。多分寝れると思う。全然いけると思う。テーブルはこのね折りたためるようになってますね。ここにね気になるロープがあるんやけど、これは登る時の踏み台を置けるようになってます。走行中動かへんよね。そうね。はい。こっちのね、ソファーがですね、こういう感じになっておりまして、出ましたよ、このパターン。これをこっちまで引き出して、で、この背もたれやね。これね、今ここのゴムで止まってるやつね。はめたら、フルフラットのベッドになると。すごないこれ。2人でも余裕で。セミダブル近くあるやろ。セミダブルぐらいになる。横幅はだいぶあるよね。ある。このね、バンクのところがね、荷物置きになってるから、寝る時とか、中で過ごす時に、荷物全部ここに置けば。なるほど。はい。いいですね。何もなくなるとしたわ。お前ね。で、このね、軽トラの後ろが見えてて、つなぎ目どうなっとるんやと。ここのクリップでフォローをこういう風に止めてます。なるほど。はい。これは外から見ても、なんかすごいちゃんと。そう、一体感が。こんな感じで、つなぎ目がしっかりなってるから、雨とか入ってくることも絶対ないですね。で、中がこうあるね。そう。こう、ちゃんと一体感が出てます。で、ここをスライドするね、窓に交換されてるんで、荷物がね、すぐに取れるようになってます。いいですね。で、ここに壁を作ってないから、めっちゃすぐダイレクトなほんまやな。もうここの荷物、すぐ隣の荷物取るのと変わらんぐらい取りやすい。おまき、あるじゃん。おまきやったら行き来できんじゃん。これいけると思う。多分ジャンボやからさ、後ろの、スペースがね、でかいからね。後ろのスペースがでかいから。雨の日でもそのままいけんじゃん。いけるかもしれない。でもほんまに荷物めっちゃ取りやすいと思う。ああ、いいな。どうしても壁があったらさ、ここ壁の厚みが出てくるからさ、ちょっとさ、やり取りはできるけど、そんなにスムーズじゃないけど、ふって、ふっておいて、ふって。ほんまやな。便利やもんな。めっちゃ楽に物取れる。で、あと、ジャンボやから、この下ね、箱じゃないからこそ壁がなくて、この荷台の後ろのデッドスペースになりがちなとこ、ジャンボのね。ここめっちゃ使えるやん。これが、ここ、すぐアクセスできる。まあ、扉とかつけてもいいと思うし、ゴミ置いたりとか。ちょっっとね、汚れたも置いといたりとか、できるいい感じのスペースになるんじゃないかと思いますね。いいね、これ。俺らにはないもんやもんね、ここ。そう。箱じゃないからこそ。できるところね。メリットね。あとは電気をね、ここにメインのスイッチかな。そうですね。これは FF のモニターだそうです。なるほど。はい。リモコンやね。うん。椅子の下にその電気の装備がありまして、これがインバーター。そうですね。これインバーターですね。こっちがインバーターで、こっちはサブバッテリーやね。多分リン酸鉄やな。はい。はい。のやつですね。で、こうくり抜いてコンセントとか USB シグナルが使えるようになってますね。で、これがバッテリーのモニター。ボルトがわかるモニターやね。あ、そうね。そうね。はい。今 100%。はい。で、こっちがまあ12ボルトのシガーソケットも使えるようになってますね。そうです。くり抜かれとって。はい。あ、これ、USB が使えるね。使えるようになってますね。なるほど。ここに、これはね、FF ヒーターがなんとついております。で、この出口がですね、こちらからちゃんと出ております。これも全部自作で作られたんですね。そういうことです。やっぱりね、アルミフレームとホロって
いや冬寒いやんって思われがちやけど、断熱入れて FF あったら、寒いどころかめちゃめちゃあったかい快適や快適やね、なんならつけっぱなしやったら暑くなるぐらいやと思う、ね。で結露も軽減されると思うし、そうですね、はい、強い味方ではありますね。だいぶ、快適じゃないかなと思います。でこの電気装備より、こっちは何も置いてないんで荷物とかね、収納ってますね。はい、はい、ということで見ていただきました。はい、外のねポロの色が選べまして、20色以上から選んでいただきます。すごいですね。はい、ピンクもあるし、オレンジとか、青も種類何個かあるし、確かにグリーン系もいっぱいあるし、あとプリントができるそうでアーミー柄にしたりとか、データがあればオリジナルのデザインもいけるそうなのでご相談ください。だって基本的にこのホロミーね、さっき内装を見ていただいたんですけども、あれはまあオーナーさんの手作り DIY で作ったもんで、基本的にはホロとアルミのフレームのみと DIY を楽しんでもらうためのキットっていう形ですね。だからこのフレーム、四角いのとバンクの部分、そうですね、この開くやつとホロ、そうこの開くやつもねついとる、ダンパーもついとるわけですね。もちろん、っていう感じですね。だからもう DIY 自分たちでやりたいっていう方はかなりおすすめですね。っていうのも軽く収めたいと、好きなように DIY できるように限りなく軽くっていうところで、これ重量どれぐらいあるんですか？アルミのフレームとホロだけでして、で48キロです。頑張れば大人一人でも持てる。持ちにくいけど、でも大人と同じぐらいのそうですね重さですよ。1人分ぐらいいけると思います。大人よりも軽いな。軽い確かに、もっといってる人の方が多いね。細い女性1人分ぐらいの感じですね。気になるお値段でございます。いくらでしょうか？アルミフレームとホロの標準装備ですね。で56万円でございます。安い。でちなみにフレームだけ欲しいとかっていうのも対応されてるみたいなんで、この四角のフレームだけ買って自分で断熱材入れて壁貼ってとかもできるよね。だからなんかフレームだけどうしようも自分が準備できへんみたいな。そう、アルミのフレームってさ自分でさ絶対無理やん。まあ溶接は溶接しね、専門のそういう職業の方以外ね。だからそのフレームだけあったらあとはさ正直なんとかなるやん。買ってきてトントンすればまあできんくはないよね。まあ僕たちでもできましたから。そうだからそこがね結構一番ハードル高いところだと思うんだけど、それだけでも OK っていうのは。それがすごいよねと思って、逆にホロだけでもいいしみたいな。そうねっていうね、バラバラでも購入することができるっていう、なかなかない珍しいパターンやと思います。で今回ですね、お問い合わせの時に旅暮らしを見たと一言言っていただけると、なんと設置台さっきのやつですね、そうですね、あれをタダで。ありがとうございます。いただきます。結構いい値段しますよ。そうねつけていただけるということなので。そうですね。納期がじゃあどれぐらいかかるんかと。そうよ、これ大事なところやで、いうとこなんですけれども、今あるやつが在庫がありまして、そちらなら即納でございます。即納でございます。で今からオーダーしても1ヶ月もあればできるということなので、これは激早よ。激早ですね。稀に見る激早よ。そうやっぱみんな欲しいと思ったらさ、すぐ乗りたいやん。そうね。最近ねやっぱK のキャンピングカーでもさ2年待ち3年待ち当たり前。僕はもうそんな待ってられへんから。そうね。僕納期も大事だと思ってるんで。もちろん。すぐに乗れる。そうです。今なら乗れます。ということで、あとね DIY ね自分で難しいっていう方もいらっしゃると思うんですが、手伝っていただくと DIY を一緒にねやってくれるんじゃないですよ。手伝ってもらえるっていう。DIY を一緒にするっていうことですよ。でも一人でするんと二人でするんは全然違うよ。そうですね。そうですね。あれ持ってができへんやん一人って。そういうことです。だからあくまでもそのホロミーはもうフレームとホロだけっていうところで、DIY は自分たちでやってくださいと。で DIY を一緒にしますよっていう。一緒に DIY しますよ。ただ注意事項で私も素人ですとおっしゃってましたんで。だって DIY やもん。そうでもこのね中とかお作りになったのはホロミーの制作された方なんで。なんかそんなずさんな感じ。全然俺らよりすごいなって思いますっていうね。やっぱ自分で DIY とかしたりとかすることに興味ある人はぜひちょっと気になる方はゼロからじゃっていう人はアドバイスがねちょっとあるだけでも違う。そうですね。ご相談ください。ご相談ください。お問い合わせ先を載せておきますので、車両についてのお問い合わせはそちらからお願いします。直接お願いします。ということで今回こんな感じになりました。また次回お会いしましょう。さようなら。